正気か貴様、セイバーを使わず自分を捨て石にするだと？たわけねえ。自らを犠牲にする行為など偽りに過ぎぬ。それを未だ悟れぬとは、筋金の入った偽善者よ。贋作、偽善者か。確かに俺は偽物だからな。うん？勘違いしていた。俺の剣聖っていうのは剣を作ることじゃないんだ。俺にできることはただ一つ、自分の心を形にすることだけだった。体は剣でできている。塩は鉄で、心はガラス。幾度の戦場を越えて腐敗、ただ一度の敗走もなく、ただ一度の勝利もなし。担い手はここに一人、剣の丘で鉄を打つ。ならば我が生涯に意味はいらず、この体は無限の剣でできていた。そうだ、剣を作るんじゃない。俺は無限に剣を内包した世界を作る。それだけがエミヤ・シロウに許された魔術だった。固有結界か。それでこのみすぼらしい心象で何ができる？驚くことじゃない。これらは全て偽物だ。だがな、偽物が本物にかなわないなんて道理はない。お前が本物だというのなら、ことごとくを凌駕してその存在を叩き落とそう。行くぞ、英雄王。武器の貯蔵は十分か？ふん、思いやがったな、雑種。他のサーヴァントが相手なら、こんな世界を作ったところで太刀打ちできないさ。無限の剣を持ったところで、究極の位置を持った相手には対抗できない。だがお前が相手なら、先に剣を用意している俺が一歩先を行く。おのれ乗れ！貴様ごときに本気を出さねばならんとはな！魔力切れとはくだらん末路だ。お前の勝ちだ。
満足して死ね、フェイカー。この俺を取り込んだところで、待て、聖杯の穴、あの出来損ないめ、同じサーバントでは核にならんとさえわからぬのか。くそ、道連れにする気か。とわけ、死ぬつもりなど毛頭ないわ。踏みとどまれ、ゲロ、俺がその場に戻るまでな。ふざけるな、こうなったら腕をちぎってでも。お前の勝手だが、その前に右に避けろ。貴様、ああ、じゃあ